さあできました。いただきます。いやーちょっとね今回栗ご飯シンプルにいったんだよね。ごま塩が合うらしいんだけど、うまいうまい。次本ちゃんの栗です。あ、ホクホクして甘い。食べな。ザ栗ご飯これ。あ、そう、これごま塩合う、すごい。めっちゃくちゃ合う。いただきますね。うまいね。うまいでしょ。今までで一番じゃない？さあ次はね漁師飯のなんだっけこれ名前何汁っつったっけ？あ、そう、マタギ汁ね。マタギ汁っつっても要はキノコ汁みたいなもんなんだけどさ。いただきます。あーうまいこれ。キノコがいいこれ。でこれ鶏の出汁が出てんだよ。鶏か入ってるもんね、手羽先みたいな。缶詰だけだとちょっと具が足りないから少し足してやって、それで味付け自分でちょっと微調整すれば、味も美味しい。そうだね、缶詰だけだとちょっとあれかもしれない。あ、いいわこれ。根曲がりだけで雲が好きなんだよね。多分人間が食ってもうまいよこれ。うまいね。いやでも本当に美味しい時ってのは言葉が出ないよ。